はいどうも、まさです。今日はですね、ソロキャンプにやってきました。はい。マサルチャンネル初なんじゃないでしょうか。大学生時代はですね、結構キャンプもね、やってたんですけども、久しぶりですね。今日は、沖永良部島のキャンプ場に向かってます。この1ヶ月ずーっと天気悪かったんで、めちゃめちゃ楽しみにしてます。はい。もうこのキャンプ企画をしてから、1ヶ月以上準備期間かけてるんで、準備万端ですからね。はい。魚も取れるといいけどね。はい、ということで到着しました。沖永良部は沖泊公園でございます。はい。今回の動画は絶景スポットでの1泊2日キャンプ生活、そして食事は素潜りで採れた魚のみ。しかしマサルは絶賛ぎっくり腰中。果たして今回の生活どうなるのか。ここはですね、時々潜りに来たりもするんですけども、めちゃめちゃ景色がいいよね。滝もある、炊事場もある、水もある、シャワーもある、もう完璧です。はい。もうサバイバルとは比較になりません。今日はね、もうマジ楽しむだけ。まず拠点探しっていうか、テントを張る場所をね、決めようかなと思います。今回なんとね、川もあります。うわ、テンション上がる。いいね、川。ちなみにここまだ駐車場なんでね。いや、レトロやね。とりあえず海岸に行きたいよね。海岸への道がエモいわ。はい、綺麗です、海が。でね、テントを張るときは地面がね、結構大事。これはね、いっぱい流れ着いてる軽石。砂浜はテントのペグが引きづらいんで、ちょっと微妙なんですよね。で、そういう場合は木とか石とかに結びつけて固定するんですけど、ここら辺木もそんなないな。弱い木。結構一面砂浜なんでどうしようかな。この植物があるところに建てようかな。この植物があったらテントのペグが効くと思うんでね、そうしましょうか。もう拠点はここでいいわ。早速荷物の運び込みをしていきましょう。水中銃。はい、そしたらですね、運び込みが終わったんで、ここからテントを立てていこうと思います。いやー、もうめちゃめちゃ楽しみ。はい、そしたら今日のために準備しましたテント、中華製です。ちなみにもうこれチャックが閉まりません。一人で立てれるかな。立たなかったらそこら辺に寝ればいいだけですけどね。はい。これ上やんけ。くそ、やらかしたわ。そう、実はこのテントは本体の上に雨よけをかぶせるんですけど、間違えて雨よけを先に広げてしまったんですね。こっちでしたね。失敗もキャンプの醍醐味なんでしょう。知らんけど。次、ペグを打ち込んでいきます。ここに通してこうやって打ち込んでいきます。ちなみになんですけど、砂浜にテント張るときは、ね、みんな気をつけてね。大学の時入ってたサークルのテント飛ばしてめちゃめちゃ怒られたもん。そんな飛んでいくんやみたいな。この釘ほぼ意味ないからね、風あったら。自分が入ってても飛ばされてたな、あれは。いやー、借金がある時にテント飛ばしたのはでかかったな。ここから大変ですからね。立つかな。一回カメラマンとね立てたんですけど、これ一人で立てれるかなっていう感じだったから、ちょっと怖いわ。立てれたらいいな。うわ、このポール見るとキャンプって感じする。テンション上がってきた。全く関係ないですけど、昔ポール&ジョーのマネークリップ使ってたんですよ。で、ポール&ジョーのマネークリップってめちゃめちゃ硬いの。めちゃめちゃ硬くて、お札入れたら取り出せなくなっちゃって、濱家さんに「取り出してもらっていいですか?」って言って渡したらブワッキーって割って一生戻らなくなって捨てた。これ俺の身長より高いんじゃない？もしかして。あー、やばい、低身長がバレるから立つのやめとこう。これ立たなかったらマサルチャンネル全員招集になります。立て。待って、ちょっと待って、もううざ。ペグ2本抜けた。秒で抜けたんだけど、これはちょっと弱すぎるな。どうしよう、立たんかもな。ちょっとさすがに弱すぎるんで強化しましょうか。この紐をクーラーボックスにつないで飛ばないようにちょっと強固にしていきましょう。
手持ちのところにつけてピンピンにしていきましょう。はい、そしたらクーラーボックスとテントの接続が完了しました。ちなみにこれね、クーラーボックス盗まれますから、これね盗むやついますからね、自分の名前書いておかないといけないんですよ。ここもねまたペグが抜けてるんですよ。どうしよっかな。ここを補強する石をねちょっと探しに行きましょう。幸運なことにね石があるんで、この辺の石を使わせてもらいましょう。待って、なんか赤い実ができてんだけど、なんだあの赤い実。いや、あれパッションフルーツじゃない？違うかな。なんだろう。落ちてる落ちてる。うわ、何の実だろうこれ。バナナの皮の白い部分の味がします。あ、カニだ。あれどこ行った？もうそんなんいいんですよ。石ですよ、石はね結構いっぱいある。これもね確か食べれたはず。これがいいんじゃないかな。石は、いや重った。ちょうどいいわ。ぎっくり腰になったばっかりやからな、怖いな。スクワットと同じような体勢ね。よいしょ。重った。重いなこれ。よいしょ。よし。はい、そしたら入り口の紐が2つ張れたんで、やっとねポールを立てられます。お、いいじゃん。よーし、立った。ということで次上をかぶせていきます。くそっ。よし、やっと立つわ。立った。はい、じゃあラスト入り口ポールを立てていきます。いい感じやん。やばい、浮いてる。大変です。地面が弱すぎて浮いてます。石を取りに行きましょう。よいしょ。これでよし。さっきポールの話でポール&ジョーって言ったけど、ポール&ジョーじゃないわ。ポール&スミスだわ。ポール&ジョーって化粧品。よし、来たわ。ちょっと暑いわ。よいしょ。じゃあ次机ですね。いや俺ねこのおしゃれ机ずっと買いたかったんですよ。言う必要すらないと思うんだけど、おしゃれと言ったら勝る、勝ると言ったらおしゃれ、おしゃれと言ったら勝る、勝ると言ったらおしゃれ、こんぐらいね勝るといえばおしゃれやなっていうところがあると思うんですけど、今日もね、またおしゃれな机を買ってきました。こうか。よいしょ。いやめっちゃいいわ。もうビール飲みたいな。もうビール飲んで今日はゆったりしたいな。でもみんな魚取ってるとこ見たいよな。そうだよな。の前にまだライトアップをしなきゃいけないんですけど、ゆるゆるやなこれ。逆ちゃうやろ。合ってるかな。椅子逆、これ逆か。ということで机、椅子、テント完成しました。サバイバルをねたくさんしてる俺がねもうねずっと欲しかったものがある。それはですね光です。はい、動画ではねあんまりね分かりづらいんですけど、サバイバルの時って真っ暗なあの洞窟の中で俺寝てるからね、何にもない。あれが結構しんどいわけよ。ということで今日はですねもうなんといっても1ヶ月半ね準備期間ありましたから、本当に長かったんでもういろいろ買いました。おしゃれライト、おしゃれライト、おしゃれライトということで、おしゃれライトがね5つ、そしてさらにおしゃれランタン、そして全然おしゃれじゃないランタン。よし OK。 はい、そしたらね設置していきましょう。うわ絡みそう。行かないといけないですね。だいぶ明るそうですね。側面も置いていきましょう。 OK、 よいしょ。最後これランタンスタンドですね。多いかな、こんぐらいか。よいしょ。はい、それでは完成です。いやーいいねテント。なんか
やっぱテントのいいのってなんか俺だけの場所みたいな、このプライベート感っていうかいいわ。まあ、あとは食料ですよ。ブダイが食べたいな。ブダイのフライ2匹ぐらい厳選して魚が取れたらいいね。そしてライトアップがめちゃめちゃ楽しみ、じゃあ行きましょうか。はい、そしたら行ってきます。さあ始まりました。今日の晩飯は確保できるのでしょうか。海に入ると早速サンゴの隙間からウミガメが挨拶をしに来てくれました。これは期待できるかもしれません。とりあえず最初は浅場から魚を探していきます。しかしこの日は全く魚がいませんでした。こんなにいない日はなかなかないですね。岩の下を覗いても全く魚が見当たりません。諦めて深場を探すことに。水深15メーターほどの岩の穴の下を探っていきます。残念ながら何もいませんでした。ちなみにこの深さを攻め続けると尋常じゃないスピードで体力が削られていきます。日暮れも近いので早めに魚を見つけたいところ。そして1時間半が経つ頃、ようやく魚を見つけました。勢いよく潜行開始していきます。アジアコショウダイです。こいつが取れれば今日はお腹いっぱいになれます。絶対に外さないように狙いを定めます。ヒット。とここでまさかの魚からシャフトが抜けてしまいました。やばい、抜けた抜けた。しかし魚も動けなくなっています。まだ回収できるはず。諦めず回収しに行きますが、まさかの魚が復活しています。素手では厳しそうだ。気づけば日没まで20分を切りました。晩飯抜きが現実味を帯びてきました。そして最後の最後、まさかのチャンス到来。慎重に魚に近寄っていきます。岩陰に隠れて魚の死角に入ります。そしてゆっくりと魚と距離を詰めていきます。近寄ってきました。ヒット。なんとか晩飯抜きを回避できました。よかった。取れた魚は丸口姫路、おじさんの仲間です。そしてまさかのここでもう一度チャンスが。岩の奥にいる魚を狙っていきます。ヒット。果たして何が取れたのでしょう。穴から引きずり出していきます。こいつは石垣鯛です。この魚はかなりの高級魚。晩飯が楽しみになってきました。それでは陸に戻って調理していきましょう。はい、というわけで戻ってまいりました。マジで激渋の海だったんですけども、なんとか取れました。今日取れた食材はですね、丸口姫路と石垣鯛ですね。はい、ということでこちらの魚をね、さばいていきましょう。よし、今日外なんでね、袋に入れて鱗を落としていきます。いやーでもほんと今回石垣鯛と丸口姫路取れてよかったな。ちなみに丸口姫路はおじさんっていう魚の仲間なんですけど、かなり巨大化するおじさんなんですよ。
と味がそんな良くないおじさんって言われてて、このおじさんはちょっと臭いですね。はい、そしたら鱗が取れたんで内臓を取っていきましょう。もう早く食いて。待って、内臓脂肪乗ってる感じの包丁の入り方してる。ほんの少しだけ乗ってるわ。さばき方汚いって言われそうだな。ちょっと乗ってる。少しだけ乗ってんな。石垣台も乗ってたらいいな。いやー、内臓脂肪乗ってなさそうだな。これはちょっとあんまり期待できない答えかもな。もう石垣台ほど味がブレる魚もなかなかいないなと思うんですけど、本当にね、食べてる餌で味が違くてガチャガチャみたいな感じですね。内臓見た感じはまだ B ランク C ランクぐらいに見えますね。うまいかどうか食べるまでわからないです。はい、ということでですね、鱗内臓落とし終わったんで、キャンプと言ったらですね、やっぱバーベキューだなと俺は思ってるんで、バーベキューやっていきましょう。石垣台の塩焼き、そして刺身、こちら2品をね作っていきます。わ、ちょっとめちゃめちゃ楽しみだな。はい、それではですね、キャンプ場の炊事場にやってきました。かまどがあって使えるんで3枚におろそうと思います。今日はですね、明日の朝ごはんもね食べたいんで、今日はですね石垣台だけ使おうと思います。ということで3枚おろしていきましょう。でこれ頭を落としまして、で肩100円包丁だとさばきづらいな。それでは頭が落ちました。でこれ頭もねうまいんすよ。頭も焼きたいな。ちょっとこの石垣台ちょっと背中の方脂乗ってるぞ。めっちゃ乗ってるってわけじゃないけど少し乗ってるわ。うわ、うまそうやなこれ。もう新鮮すぎてピクピクしてんだけど、ちなみに取れたてが一番うまいとかねいう話がありますけど、どうでしょう。食感はねブリブリで全然違うんですけど、旨味成分に関しては取れたてよりも捨てした方が全然多いですからね。つけすぎかな。次頭です。かけすぎですね。もうあと焼くだけや。火起こしが時間かかる。やってなかった、忘れてた。やりましょう。うわっ、もうゴキブリおる。めっちゃ火起こし場に来たんですけども、やばい、めちゃめちゃゴキブリいる。どうしよう。ゴキブリ嫌いなんですけど、ゴキブリ好きな人いるのかな。いるか。ポテッちゃんとか好きだったな。なんかあの人やばいよなマジで。めっちゃゴキブリいる。はい、そしたらね火をつけましょう。もうね火を見ると安心しますから。着火。着火台使おう。あー、もういいや。今日はキャンプですから飲みます。もう待て。うわ、うまっ。沖永良部島のいいところ、これはマジでいいなと思うところ。今日はですね11月3日休日なんですけど、休日こんだけいいロケーションでこのキャンプ場無料なんですけど、誰もおらん。どんだけ喋ってもあいつ変なやついるわってならん。もう今日は刺身で全部食おうかなと思うっていう気持ちになってきた。とりあえず一旦待っていきましょう。我慢しよう。我慢や。石の上にも3年って言いますからね。マテンから竹入れます。これ魚叩きにしたくなってきたな。魚叩きめっちゃうまいんですよ。こういうわらみたいな感じのでやると。でもみんな俺がわらで叩きやったの見たことないじゃないですか。なんでだと思います？火が強すぎるんで炭をばらしましょう。熱っ。お、サンダルはなんとか生き残りました。もう焼けるやろ。ええやろ。ついにね火がつきましたということで焼いていきます。もう今日このために頑張ってきましたから。セット。はい、魚界のガッキーこと石垣台。かわいいな石垣台。これ温まってからやるんだった。うまそう。じゃあ身も焼いていきましょう。うわ、絶対うまいこれ。はい、それではですね塩焼きが完成しましたということで拠点に戻ってきました。でそしたらですね、これ今俺が映ってるかどうかわかんないんですけど、ライトアップしていきましょうか。はい、それでは舞台が整いました。いいね、めっちゃいいわ。サバイバルとはまた違った贅沢してるね。これは
ということで最後刺身を切って優勝していきましょう。はい、ではラスト料理刺身ですね。よいしょ。うわー、うまそう。鮮度良すぎて今食感がいいんで薄く切っていきましょう。薄くね。早く食いてー。いやー、食べれる。ビールからや。うまっ。今日は石垣鯛の頭の塩焼き、そして石垣鯛の身の塩焼き、そして刺身、もう石垣鯛尽くしのコースになっているんですけども、もう釜からいっちゃいましょう。これはうまいやろ。これだからキャンプはやめらんねえな。ガチレビューすると若干磯臭い個体の石垣鯛なんですけど、旨味がすげえ。めちゃめちゃうまい。うまっ。なんかいろんな魚食いすぎて、俺とかは一周回ってこの臭い魚とか好きだしな。これはやばいわ。これうつそう。この食感がめちゃめちゃうまい。みずみずしさと脂が乗っててプリップリなんよ。うまっ。世の中いろんな贅沢ありますけど、だいぶトップに来る至福のひとときかなと思いましたね。これはうまいわ。でこの石垣の身の方もね食べていきましょう。脂が滴ってるからな。ちょっとこれ手で食べるよ俺は。うわうまっ。焼き方天才だわこれ。めちゃめちゃみずみずしくできる。うわ幸せやなこれ。次ね刺身いきましょう。うわやばい。もう今日は塩でいきます。ちょんとつけて。まあ刺身は普通や。うまいけど塩焼きがマジでやばかった。まあ美味しい煮ざだいぐらいのレベルやな刺身としては。これは幸せやな。外で飲むビールうめえ。いつもエアコンが効いた部屋で島で寝てましたけどいいな。キャンプすごく風が気持ちいい。多分ね今ね気温ね23度ぐらいなんよ。めちゃめちゃちょうどいい。最高だわ。うまいわ。キャンプとか魚好きとかってもうみんなが豊かになる上で捨ててきたものだなって俺思ってて、その魚を取る行為とかってお金を払って誰かが魚を取ってくれたわけじゃない。漁師とかね、とか魚取ってくれたりとか肉をねさばいてくれたりする人、魚さばく人もいたりとかって、なんだかんだ魚取ったりとか料理したりとか、なんだろう、自分で家っていうかね拠点を作ったりする、このもうみんながお金払って捨ててしまったこの過程が一番俺おもろいんじゃないかなってやっぱ思うわ。この過程があるからこそ至福のビールがありますからね。再度気づかされましたね。ベロベロになるまでビール飲んでね、もう寝ますわ。明日の朝ね姫路がねありますから、料理してもう少しね楽しんでいきましょう。ということで皆さんおやすみなさい。おはようございます。テントはねちゃんと張らないとダメだっていうことが分かりました。うるさすぎた。バサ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 言ってちょっと改善点が残るテントでしたね。しっかり張らないともうダメだな。はい、ということで体が冷えてるんで今日は朝ごはんをね作っていきましょう。昨日取った丸口姫路がありますんでね、丸口姫路をとある料理にしていこうかなと思います。はい、どんだけ寒くてしんどくてもね YouTuber は声出しますから。寒い。やっていきましょう。おじさんおはようおじさん。はい、それでは丸口姫路クッキング。ちなみに時刻は朝6時半でございます。夜明けですね。なるべく早く起きたかったです。寒かったんで。じゃあやっていきましょうかね。こいつやっぱ身うまそうやぞ。で三枚おろしにしていきます。
にしても沖永良部島のベストコンディションの日でこんだけバサバサ言うっていうことはちょっとこのテント向いてないかもな。音をどうやったっけするやろうな。皆さんコメント欄で教えてください。キャンプ初心者のマサルを育成してください。キャンプマスターマサルにしてください。よし、身が取れました。これおじさんにしたらコンディションいいぞ。おじさんっていいな、さばきやすくて。時代はおじさんだわ。はい、サンマルシが終わりましたということで、今からフライを作っていきます。マサルって言ったらフライ、フライって言ったらマサル。塩コショウを振っていきます。うるさすぎて寝れてないんで今深夜テンションです。うわー、おじさんの皮って感じやな。なんかバキドウみたいな髪型になってるな。バキバキ童貞って言って活動してる人。じゃあ小麦粉、卵、パン粉をねつけていきます。よりいきましょうか。まずは小麦粉、卵でパン粉。でけえなこいつ。すごい髪型。粗品さんみたいな髪型してんなこれ。今日ガスコンロをね用意しております。そして今日はですね、ずっとやってみたかったこちら、これでホットサンドを作ってご機嫌な朝食を作っていきます。さてさてフライを作っていきましょうかね。はい、それでは油が温まってきたんで入れましょうか。うわ、うまそうやな。早いな。よし、できた。ちょっと味見しよう。うわ、うまっ。うまいけどめっちゃおじさんの味や。じゃあ次ですね、今日はね丸口姫路フライサンドを作っていきます。夢しかない。はい、パンでお塩で味薄いんで塩コショウ、ケチャップ、マヨネーズでレタスでトマト。マサルは最短の道のりを選ぶ男なんで。でパン、これはちょっと無理なんじゃないか分厚いぞこれ。いけんのか。うわっいけた。いけたんか。これはおじさんはみ出してきてるよ。高っ。ちょっと見てみよう。うわー、最高じゃん。うわ、うまそう。最高や。はい、そしたらいただきます。うわ、めっちゃうめえ。結構おじさんの匂いが強いおじさんだったんですけど、トマトが打ち消してくれてる。ちょうどいい。うまっ。おじさんってこんなうまくなるんや。めちゃめちゃうまいわ。うめえ。はい、それではごちそうさまでした。いや、キャンプね、良かったね。寝場所がちょっと弱かったんで、ここはちょっと要改善だなと思いました。ということで、それでは